こんばんは。少年時代の、ドラマをいろいろ紹介してきたんですけれども、大人になってからもですね、少年ドラマシリーズの、傑作はいくつか、見たことはあるんですね。それでそうですね、1973年に放送されたつぶやき岩の秘密ね。でこれはなぜか割と見ていたような気がします。原作は新田次郎さんなんですけれども、なんで覚えているかというと、主題歌が石川せりだったからですね。これはなんだっけ、遠い海の記憶だな。遠い海の記憶っていうね、題名で石川せりさんが、1973年のドラマで歌っているんですね。で、私石川せりの CD も持ってますけどね、すごく印象的だった曲です。で NHK はね、ドラマの主題歌で結構名作が多いですね。でこの1973年の石川せりを聴いていると、完全に1971年の映画8月の濡れた砂を思い出しますね。これは主題歌やっぱり石川せりが歌っていて、レコードのリリースは72年だと思いますけどね。で、藤田俊也さん、藤田ピンパチさんですね、の名作で、不良少女マコかなんかと併映だったんですかね。でこの8月の濡れた砂と不良少女マコ以降ですね、日活はロマンポルノシリーズを始めてですね、それが新進気鋭の若手監督たちに自由な映画作りを開いていくっていう風な感じになってきたわけですね、やっぱりね。で、8月の濡れた砂もね、名作ですが、そっちの方が先なので、やっぱり石川せりの、8月の濡れた砂のイメージがあったので、つぶやき岩の秘密の主題歌が生まれたような気がしますね。どちらも、名曲ではないかと思うんですね。そしてですね、もう一つの名曲は、NHK の1973年のドラマと、これはあれかな、銀河テレビ小説かなになるのかな、シリーズとしてはね。でその北の家族の、主題歌風は旅人、これを赤い鳥が歌ってですね、ユーミンのあの日に帰りたいで見事なスキャットを歌っていた山本純子さんね、赤い鳥のね、山本純子さんのもうクリアーボイスが、聞けるわけなんですよね。で風は旅人、素敵な歌なんですが、小説の方は函館、金沢、横浜、宇和島を舞台に、家族5人の試練とその克服を描くという、ちょっと家族でベタベタした私のあんまり好きじゃないテーマなんですけれども、北の家族というとね、私にとってはね、新宿の飲み屋なんですよね、やっぱね。でさっき調べたらまだ健在みたいですね。この新コロナがなんとかなったら、ちょっともう一回行ってみたい気もしますね。そしてあそこのホッケを食べてみたい気がしますが、ホッケもねちょっと不良なんですよね。あまり取れないでしょ、ホッケがね。で私の学生時代には、大きくてしかも安い魚おつまみとして有名だったんですが、最近はだんだん高級な魚に移り変わりつつあるようなんですね。でとにかくこの、北の家族の主題歌を赤い鳥が歌っていて、ね、風は旅人、すごい名曲だと思います。そして、もう一つ、印象に残っているのが、こっちが夜の放送で銀河テレビ小説かな。で銀河テレビ小説の、塔が凍った川、これは五木寛之の書いた小説ですよね。で凍った川の塔がですね。でこれの主題歌をね、凍った川っていう歌ですけれども、柴田初美さんが歌っていたんですよ。なんか柴田さんね、2010年ですか、心筋梗塞かなんかで亡くなっちゃってるんですね。実に残念ですね。
で、まあ、私はこれ、あの東賀っていうのは精神病院の話でねでそれでまあ出てくる人たちは医師も患者も型破りな人たちで、でまあよくある話、よくある話なんですが、精神科の医師とね患者の間に恋愛関係ができちゃったりして、まああんまりいいことではないんです、これはね、治療の上ではね。そして非常に起きやすいことなんですね、あの転移とかよく言われますけれども。で、まあそういうふうな、あのちょっと、緊迫したドラマでしたね。で、私が好きだったのは同い年の高沢純子さんね、高沢純子のなんていうのかな、あのやっぱり儚い、本当に消えてしまいそうなですね、イメージがすごくいいなと思った記憶があります。で、この東賀の高高和王っていうね、主題歌を柴田辰美さんが歌ってたんですが、ただ YouTube で見るとね、この東賀だけの柴田辰美さんの、歌唱はないですね、これはね。で、まあ NHK なので特にそういう形で発売したりしなかったのかなと、は思いますね。さっきのあのつぶやき岩の秘密なんかは、あれは、テレビ映画だったんですね。テレビ映画でフィルムで撮っていたので、今 DVD 化されているらしいですね。まあ、全6回でしたので、まあ、6本だけですからね、残っていたんでしょう。しかしこの頃になってくると、かなり番組がビデオテープで録画されるようになってくるんですね、あの局の中でですよ。ところが当時あのビデオテープっていうのは非常に高価だったので、放送が終わっちゃうと、消去してその上に新しい番組を撮るなんていうことは普通だったそうですね。まあ、ですからあの多くのドラマが上書きされてしまって消えてしまっているという話はね、聞いたことがあります。まあ、ちょっと残念ですね、それがね。というわけで、この東賀の凍った川、さっきの北の家族の風は旅人ね、そしてつぶやき岩の秘密なんてね、 NHK のドラマから生まれた名曲をちょっと思い出してみました。